千葉再び大高騰、確率 99%。 過去50万倍の爆投を見せた柴犬コイン、2021年に1万円投資できていれば今何億持ってたんだろう。何度か想像したことはありませんか？こんな経験僕もあります。この柴犬コインが開発を進めるプロジェクト、シバリウムが鍵になり、再び大高騰を引き起こそうとしています。柴犬の再大高騰、シバリウムのローンチ日程、それは8月。はい、どうも皆さんこんにちは。仮想通貨で送り人、クリプト奥太郎こと市宮翔太です。本日の動画では、柴犬コインが開発を進めている世界中の投資家が大注目のレイヤー2プロジェクト、シバリウムの最新情報が入ってきましたので、こちらの動画をご覧のあなたには共有していきます。シバリウムがイーサリアムネットワークからのブリッジを行うテスト運用を開始しました。このテスト運用は実装実験が最終段階に移行したことを意味していて、このテスト運用が成功した暁には正式にメインネットをリリースすることが想像できます。本日の動画では、最新情報とメインネットがリリースによって柴犬コインに与える影響について、初心者の方も分かりやすいように詳しく解説していきます。犬系銘柄に期待、保有している、イーロン銘柄で爆益を狙っている、こういった方はこちらの動画は必ず最後までご覧ください。はい、で本編に入る前に重要なお知らせがあります。現在海外の投資家、クジラたちも大注目、ポリゴンの1000倍最大も期待されるレイヤー2プロジェクト、カラットダオトークンセール1ラウンドが7月19日19時から開催され、7000万円ほどの販売枠が一晩で完売しました。現在カラットダオのトークンセール2ラウンドが開催中で、そして僕は今回このカラットダオの公認 KOL に任命され、僕の LINE ではこの下半期最大級のプロジェクトの参加準備、購入から何から全てを共有しています。またカラット公認 KOL 購入完全マニュアル、最大特典付き購入リンクも無料でお渡ししております。仮想通貨バブルに向けて結果を残したい、レイヤー2や Web3 系の銘柄見逃せない、カラットダオ参加したいといった方は、お気軽にこの動画の概要欄から僕の LINE までカラット参加とメッセージを送りください。はい、それでは本編入っていきますが、シバリウムを知らないといった方もいらっしゃるかと思いますので、シバリウムって一体何なのか、シバリウムの概要部分から解説していきます。シバリウムを簡潔にお伝えすると、シバイノコインのプロジェクトチームが開発を進めているレイヤー2ブロックチェーンのことです。レイヤー2っていうのは2層目のブロックチェーンのことで、イーサリアムネットワークなどで問題視されているスケーラビリティ問題、ガス代高騰や送金の遅延などを解決することを目的として開発が進められているプロジェクトです。過去1000倍高騰を見せたポリゴンなどもこれに当たります。でこのシバリウムが何なのって話なんですが、シバリウムが注目を集めている理由として、シバ犬コインをバーンする仕組みが構築されているといった部分、バーンっていうのは市場に出回っているトークンを消滅させることで市場供給枚数を減らして、この通貨の価値を高める仕組みのことです。身近なもので例えると、ガソリン代とかがいい例ですかね。十数年前は1リッターも100円とかで購入できましたけど、100円以下で購入できましたけど、今は市場に供給される石油が少ないので、都内だと1リッター170円とか180円とか、そんくらいします。僕の住んでる地域では、正直高いですよね。でガソリン代は地域ごとに誤差があるんで、例えとして良くなかったかもしれませんが、あなたがお住まいの地域では1リッター何円くらいですかね。よかったらコメントやメッセージで教えてください。はい、話それましたが、要は供給する量を減らすことで価値が上がる、高くなっていくってことです。シバリウムにはネットワーク上で取引が行われるごとに発生するガス代を使用して、シバ犬コインをバーンする仕組みが構築されていますので、メインネットがローンチした時にシバ犬コインの価値が増して、長期的に価格が上昇していくってことが期待されています。でこのバーンを行って安定した価値を保ち続けるってことですね。いい例がテンセットとかですね。定期的にバーンを行って価値を高めていって、安定した価格を保ちつつ、長期的に見れば価格が上がり続けている、そんなコインに柴犬がなろうとしてるんですね。で過去2021年に柴犬コインは50万倍の価格高騰を1年間で見せましたが、この時も何かとイーロン・マスク氏が注目されがちですが、この時も大きな要因としてはとんでもない数の大規模バーンを行ったことでした。確か500兆枚とか、そういった数柴犬コインは一気にバーンしたんです。今後もシバリウムがローンチされれば、定期的に細かくバーンされていって、価値を保ちつつ、大規模バーンが起きた際に価格を数十倍、数百倍と上がることが期待されている銘柄ってわけです。はい、そして今回そんなシバリウムがイーサリアムネットワークからシバリウムにトークンをブリッジするテスト運用を開始しました。ブリッジっていうのは仮想通貨を別のネットワークに移動させることで、例えばすでに取引したことがある方は分かりやすいと思うんですが、イーサリアムを取引したかったとして、イーサチェーンで取引するとガス代高いし、トランザクション遅い、だからできればバイナンススマートチェーンがガス代安いし取引も早いから、そっちで取引したい。でもバイナンススマートチェーンには
イーサはないので取引できないですよね。取引の際に使うネットワークが対応してなければガス代が高かったとて既存の対応チェーン使うしかないわけで、まあ、だったら新しくネットワークチェーン取引するプラットフォーム作っちゃおうよっていうのが今回のシバリウムの話は、まあそんなイメージですかね。でこのタイミングでテスト運用するってことは近々でシバリウムのローンチが予定されていることが想像できます。その中でも8月15日から16日のどちらかでメインネットがローンチすると僕は考えてます。その理由としては草間氏のブログでのこちらの発言をご覧ください。私たちはブロックチェーンフューチャレストカンファレンスイーサトロントおよびイーサウーマンのタイトルスポンサーであることを誇りに思ってお知らせします。このイベントは8月にトロントで開催されます。これはかなり大きな取り組みだと思います。このレベルのスポンサーシップは私たちを大手取引所やプロジェクトと並ぶものとし、暗号通貨の主要プレイヤーとしての、立場を強化します。もちろんこれはおおよそシバの3周年であり、イーサの誕生地でもあります。この場所で完成したワールドペーパーが展示され、全てのシバブランドのプロジェクトが公開され、トリートが初めて詳細に公開されます。さらに私たちが待ち望んでいたレイヤー2シバリウムについても話し合い、リリースする可能性が非常に高いですと語っていました。でこのカナダのトロントで開催されるブロックチェーンフューチャレストカンファレンスの公式スポンサーであるシバは、8月15日16日で行われるこのイベントでシバリウムのローンチを発表するのではないかと、発言通り発表するのではないかと僕は考えています。シバリウムのメインネットローンチ時にシバ犬コインの価格を大きく上昇させる可能性を秘めていて、投資家としては絶対に目が離せないんです。というのも先ほどお伝えした通り、ブリッジを行う際にはガス代が発生する。でそのガス代はバーンされていくっていうことなので、シバリウムがローンチした際に多くの投資家がイーサリアムネットワークからシバリウムにシバコインをブリッジさせると、このガス代だけで大規模なバーンが起こって大きな価格高騰を見せるのではないかと考えてます。はい、まあ、ですのでこれ今のタイミングをチャンスと見て仕込みたいといった方は、シバ犬コインの購入方法を共有させていただきますので、概要欄にある僕の LINE までシバ仕込みとカタカナ5文字で一言のみメッセージを送ってきてください。はい、ということで本日の動画いかがでしたでしょうか。本日は過去50万倍の価格高騰を見せたシバ犬コインが手掛けるプロジェクトシバリウムのローンチとそれによった価格推移について解説してきました。僕の YouTube では少しでもこのように期待値の高い銘柄できるだけ分かりやすく共有していきます。少しでもためになった、今後も情報を教えてほしい、そういった方は高評価のグッドボタン、僕の YouTube のチャンネル登録、 LINE や各種 SNS のご登録を概要欄に貼っておきますのでお願いいたします。現在海外の投資家クジラたちも大注目、ポリゴンの1000倍最大も期待されるレイヤー2プロジェクトカラットダオトークンセール1ラウンドが7月19日19時から開催され、7000万円ほどの販売枠が一晩で完売しました。現在カラットダオのトークンセール2ラウンドが開催中で、そして僕は今回このカラットダオの公認 KOL に任命され、僕の LINE ではこの下半期最大級のプロジェクトの参加準備、購入から何から全てを共有しています。またカラット公認 KOL 購入完全マニュアル、最大特典付き購入リンクも無料でお渡ししております。仮想通貨バブルに向けて結果を残したい、レイヤー2や Web3 系の銘柄見逃せない、カラットダオ参加したいといった方はお気軽にこの動画の概要欄から僕の LINE までカラット参加とメッセージを送りください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。